にちはにゃでーす。ってことでね、私、ガチモンスト初心者なんですけど、こちら、深淵の闇勝てたんで、立ち回り解説、コツ解説やっていこうと思います。はい、見ての通りですね、まだね、ガチャの半額期間も終わってない、ガチ初心者です。全然ね、プレイもしたことがなくてですね、ゼロから始めて、サブチャンネルで配信しながら視聴者に教えてもらってるって感じですね。はい。なので、解説の抜けとかはあるかもしれないんですけど、私が知ったこととかコツとかをね、プットアウトして紹介できたらいいかなと思います。まあ、モンストの解説チャレンジって感じですね。はい。でですね、こちら、深淵の闇なんですけど、簡単にはね、チャレンジすらさせてくれないんですね。まずですね、こちら、はい。近畿ですね。これ1から30まで勝つ必要があります。まあ、といってもですね、まあ、以前プレイしたことがある方はですね、30までクリアしてれば、20階層まではスキップされてると。で、深淵勝ったことがある方まではですね、25までスキップされて26からになりますね。はい。私はね、当然初心者なんで1から30まで全部やりました。はい。まあ、25まではですね、ルシファー使ってやったんですけど、26から結構難しくなってですね、はい、26の方ですね、こちら富岡義勇使ってやりました。はい。で、はい、次27ですね。27はですね、こちら、はい、ユピテル使ってやりましたね。はい。で、続いて、28ですか？はい。28はですね、これね、煉獄さん使ってやりました。まあ、煉獄さん、あんま適正ないのかもしれないんですけど、はい、こちら使ってやらせていただきました。そして、はい、29ですね。29はですね、こちら、はい、アンフェアですね。まあ、昨日降臨してたやつですね。こちら作ったんですよ、運極。なので、こちらのね、アンフェア使ってやりました。はい。そして最後ですね、最後30階層はですね、はい、こちら、ルシファー使ってやりましたよ、という感じになっております。はい。で、まあ、もちろん、まあ、もちろんかわかんないんですけど、全部ね、マルチでやりました。さすがにそう、一人だとね、厳しかったんで、視聴者と一緒にね、マルチでやらせていただきましたって感じになっております。はい。で、これが終わっていよいよですね、深淵の闇やったんですけども、深淵自体ね、マジでめちゃくちゃ難しいクエストなんですよね。はい。で、適正キャラも少なくて PS もいるっていう感じで、私ね、これ深淵やるって最初言った時ですね、視聴者にマジでキャリーもできないからやめてくれみたいな感じで言われました。ガチでPS が必要で、もう周りが強ければ勝てるとか、そういうレベルじゃない難しさなんですね。はい。なんですけど、私ね、今日勝てたので、まあ、それのね、立ち回り解説とコツ解説やっていこうと思います。はい。続いては何を使って勝ったのか紹介していこうと思います。はい。今こちらピックアップ来てるですね、炭治郎&ねずこ、こちらを使ってね、クリアしました。で、これですね、私今半額期間なんですけど、ピックアップで引いてですね、オーブ300ぐらい使ったのかな。で、やっと引いたよって感じのキャラクターになってます。で、引いて育成したものがこちらですね。はい。で、まあ、初心者なりになるべく強化したよって感じになってます。はい。まずこちらですね。はい。このね、超バランス型になってると思いますが、線形解放しました。これによってですね、ハート取ったら回復力上がるし、あとですね、弱点属性、有利属性に対してですね、火力上がりますよって感じになってます。あとですね、身の厳選、身の厳選も行いました。はい。こちらですね、平面削りの力で、正面削りの力で、同族過激ですね。この3つつけております。はい。これもね、英雄の証使ってね、3枠目上げてますね。で、まあ、雑魚敵に対してグラビティで、ボスに対してグラビティですね、が入りますよっていうやつです。はい。あとね、はい、同族と自分の攻撃力が3000上がりますよってやつですね。はい。こちら使いましたという感じになってます。でですね、はい、こちらアビリティが超マインスイッパーとアンチ化転送壁で、ドーダメヒールでパワーオーラで、あとゲージでですね、超アンチ重力バリアとバリア付与あります。で、これがですね、初心者の私にめちゃくちゃ難しくて、特にね、アンチ重力バリア、これがですね、私、ゲージがマジで難しくて、で、闇の深淵って、重力バリアめちゃくちゃ多いんですよ。これがマジでしんどかったんで、こちらですね。はい。紋章のゲージ必中、これ使いました。これによってですね、ゲージが 100% 大成功するんですね。これめちゃくちゃ助かりました。マジで。私ですね、一回、これね、もうまだ、ワクワクの実とかも厳選せずに、で、このね、紋章もつけずに、一回ね、やってみたんですよ、マルチで。それで、ボスの2段階目まで行ったんですけど、4回ぐらい私ね、ゲージミスりましたね。てか、一回も成功しませんでした、ゲージ。で、ぐらいゲージが苦手だったんで、この紋章でね、ゲージ 100% にしたの、マジ天才的でした。はい。っていう感じになっております。こんな感じですね。で、あとはですね、マルチでやったんで、まあ、細かいね、プレイ動画はですね、はい、後から喋っていこうかなというふうに思います。正直、味方はガチガチです。はい。で、まあ、これキャリーだろって思うかもしれないんですけど、本当に、これキャリーだけじゃ勝てるようなクエスト
じゃないんで、本当にすごいと個人的に思ってます。てか、コメント欄がすごいって言ってたからすごいと思ってますって感じです。はい。でですね、他に必要なものはこんな感じになっております。はい。必要なもの。まずは炭治郎&禰豆子ですね。そして、手伝ってくれる人、教えてくれる人、これが大事ですね。特に下二つ。これでね、どうにかなるのがモンストのいいところかなと思います。あとね、他のゲームね、まあ、特にパズドラとかはですね、手伝ってくれても高難易度は勝てないし、教えてもらってもよくわかんないです。モンストはね、この二つがあるだけでですね、なんとかなるのがすごいいいとこだなと思います。さすが人気ゲームって感じがしましたね。はい。で、もしね、手伝ってくれる人、教えてくれる人いない場合はですね、こちら代用として、友達が代用になりますね。で、友達の場合はですね、まあ、もしかしたらね、その上のね、手伝ってくれる人、教えてくれる人と、まぁ、ちょっと劣る可能性はあるんですけど、友達とモンストやったらめっちゃ楽しいだろうなって思いました。マジで、モンスト楽しい。めちゃくちゃ楽しいです。はい。って感じになっております。それではですね、早速、プレイ動画見ていこうと思います。見てください、どうぞ。はい。でですね、今からプレイ動画見ていくんですけど、プレイ中の私が喋ってるところにさらに後付け実況していこうと思います。オッケーオッケー。いきます。メンツはガチガチですね。わかるよ、これはもう、これはもうわかります。まずは靴を闇光の順番で殴ります。こう、こう、カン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 。まあ、このぐらいな感じがする。このぐらいの感じ。はい、こんな感じですね。闇光の順番で靴殴りながら突破していきましょう。よし、よし、私の重さんとは違うけどな。はい、オッケーですね。友情も強いんで突破できます。はい、続いて2階層です。はい、2階層も同じですね。闇光の順番で靴を殴りながら削っていきましょう。はい、2P の方もですね、左下の靴殴りますね。闇の方です。左から行くんかな。左で闇触って、はい。闇の靴触って、光の靴触ります。で、殴っていきましょう。で、闇の靴と光の靴の見分け方は、ゲージの横のね、丸で闇と光が分かれてるのが見分けられるかなと思いますね。はい。よし。さあ。さあ、次 3P。3P です。さあ、3P の方も、はい。同じようにね、闇の靴殴って、光の靴殴ると。朝、大電太、三つ男だ。三つ男？はい。三つ男です。三つ男です。三つ男が強いですね。はい。上三人削るの大変だね。あ、帰ってきた。さあ。では続いてですね。みっちゃん。また、はい。闇光の順番で靴を殴っていきます。一周回るそうです。はい。はい、で、一回ね、発動したら、はい、効果消えるんで、先に闇を全部触っちゃうのも手ですね。倒したね。はい。こんな感じで突破していきます。はい。OK ですね。さあさあ、続いてです。さあ、で、次と。はい。続いてですね、これ、上下にドラゴンが2体ずついる状況になってます。で、倒し残すと復活しちゃうんで、頑張って倒さないといけないですね。はい。で、私のショットなんですけど、かなり位置が悪いですね、私これ。はい。あ、あ、めちゃくちゃ良いこと起きたんじゃない？これ。いいね。OK。はい。まあ、簡単に言うと良いことは起きてないですね。まあ、これも位置が悪かったんでしょうがないですね。はい、と。いうことで、他の人に殴ってもらいましょう。復活するのか、こいつら。そう、復活します。これ、2、2がセットってこと？上がセットで下もセットってこと？そうですね。セットで生き返ります、こいつらね。うん。はい。ってことで、いい感じに削りましたね。なるほどね。上下セットなんだ。はい。さあ、では、殴っていきましょう。はい、3P の方ですね。みっちゃん。さあ、闇の靴を触りながら光の靴触って殴っていきます。うん、はい。はい、うん、いいですね。はい、殴りますと。素晴らしいですね。これで3体倒せました。残り1体残っちゃいましたけどね。はい。で、まあ、復活はしちゃうんですけど、このまま倒していきましょう。はい。よし。さあ、あと2体ですね。よしよし。さあ、アップルさんです。さあ。あ、なるほどね。さあ、行きましょう。これで殴っていきます。ああ、いい感じだ。ああ、完璧だ。素晴らしい。はい、OK ですね。これで突破できました。ナイスナイス。OK です。で、右の敵がね、削れるようになります。このね、右のやつがめちゃくちゃ硬いんですよね。こいつ浮かび上がってきた。はい。さあ、で、このね、ワープ使って殴っていく感じになります。まあ、火かね、水。火だったら、
火っていうか、まあ赤いやつね、赤いワープだったら、下から、上から下に入るようにですね。で、青いワープだったら、下から上に入るようにして、行きましょう。はい。って感じですね。はい。私は直接ワープ入ってます。はい。で、削っております。はい。まあ、出てきちゃったけどね。まあ、こんな感じで削っていくという感じです。あ、出てきた。はい。いいですね。なるほど。よし。なるほど、なるほど。攻撃を受けると。さあ、攻撃を受けて、減ってるな、気づいたら。次です。はい。さあ、闇の靴、殴って、で、赤で入ろうとしていますね。はい。靴殴って、ああ、なるほど、ね。いいですね。はい。お闇靴、光靴、ちゃんとね、殴ってますね。で、その後にルーレット入ってます。ルーレット?ループ入ってますね。ループ?ワープ。はい。攻撃受け。さあ、結構 HP 減ってますね。怖いですね。で?さあ、3P です。直接?はい。これはですね、うまくブロックの下に当ててですね、上から下の順番でワープ入ろうとしてますね。はい。さあ、もう直接殴りに行く感じです。さあ、はい。多分思ってたことと違うことになってますが、はい。倒せたんで OK ですね。おそらく狙い通りではなかったんじゃないかなと思います。はい。ちょっと残ったね。まあ 3P じゃないんでわかんないですけどね。おそらく。いや、違ったらコメント欄で訂正しといてください。はい。私が間違って解釈してるかもしれない。さあ、4P です。これはね、もう普通に火にそのまま入って殴ってますね。で、これで倒して OK。よし。順調やん。順調です。順調、順調。順調です。はい、OK ですね。よし、次。さあ、次の階層でございます。次がね、はい、これ次じゃないわ。次はここはまあ大丈夫ですね。はい、結構めんどくさいところあるんですよね。はい。さあ、行きましょう。はい、これ結構ね、難しいですね。はい、闇触りながら殴っていきます。はい。いいですね、闇靴。触れながら殴っていこうとしていますね。はい。うん、こうか。はい。で、これね、光の靴先触ってもね、別に問題ないんで、闇の後に光を触ることが重要ですね。はい。はい。さあ、行きます。さあ、はい。まあ、てことで、うん、ちょっとね、ミスったんですけど、まあ、結果オーライですね。はい。これちょっとミスです。はい。でも、倒したんで OK です。よしよし。OK です。はい。さあ、続いて 2F ですね。ちなみに私がね、あのミスの範囲はですね、あのスイッチ踏んで反射になったからですね、貫通から。で、おかしくなりましたね。で、倒す。はい。ということで倒して、これで突破ですね。はい。いいね。いいよ。貫通から反射にしてカカカンってするということです。はい。さあ、ここですね。ここがね、結構だるいんですよね。闇の靴が4つ真ん中にあるんですね、はい。で、これのせいで火力が出にくいのがね、結構難しいところですね、ここの。はい。さあ、2P の人、はい。いきます。いいよ。はい。で、まあ、火のループだったら上から下に。で、火の、赤のループだったら上から下に。はい、で、水色のループだったら、下から上に。入るんですけど、はい、こんな感じでね、闇を最後に触った状態で敵の元に入ってもですね、ダメージが入らないんですよ。はい。なので、なかなか難しいよって感じになってます。うんうん、はい。光を触った後にですね、敵のところに行かないといけないんですね。ね、これが大変なんです。弱点の色で変わるんか。はい。あ、で、これね、今言ってるんですけど、最後ね、闇のところを触った後にですね、敵の元に入ると弱点がね、青色になってるんですね。はい。なので、光の状態で行かなきゃいけないということです。はい。闇のね、靴を触ると弱点が青色になります。はい。ということで、直接行きましたね。さあ、結構削ってますね。これ、友情がね、青の靴を触ったんですね。で、倒せました。はい。これですね、私もね、よくわかってないんです。実はこの時は。なんですけど、自分がね、触らなくても、友情で、光の靴を触れば OK です。ということらしいです。はい。あ、友情コンボが触ったらいいんだ。そんなシステム、ね、はい、ということです。友情コンボが触ったら OK です。なるほどね。はい。で、私はこれもう終わった?スタン。で、私ね、もう位置最悪ですね、これ。右側にいます。で、一応ね、これ、右端から出れるんですよ。はい。右端のお花があるとこですね。から出れるので、はい、このね、お花から出ようとしています、今。はい。さあ、もうちょい右ですね。
はい。で、下のね、雑魚敵を先に倒したいよって感じになってますね。はい。このドクロマークついてるやつですね。こいつらを倒したいです。花？花？はい、お花。あ、これね。ちょい上、これぐらい？お花、そうそうそう。その辺ですね。から殴っていきましょう。これね。いきます。はい。おー、出てきたわ。うんうん、いいですね。おー、すごいすごいすごい。ちゃんと出てきたわ。あんま削ってないね。うんうんうん、こんな感じで。はい。まあこれね、私はまあ削れてないんですけど、まあ出ていって削っていくという。まあこれは場所が悪かったですから、別に削れなくてもしょうがないですね。はい。さあ。はい、削っていきます。まずは雑魚的処理ですね。こんな感じでうまくね、ひし形を描くようにですね、はい、動かすと、いい感じに倒せますね。今回はですね、上一体残っちゃったんだけど、はい。ひし形を描くようにね、こう動かして殴っていくといいですね。はい。さあ、で、まずは下の雑魚敵倒しちゃいましょう。はい。いきます。はい。いいですね。いい感じにひし形が描けそうですね。はい。殴ります。ひし形と。よし。さあ、で、突破しました。さあ、ではね、ボス削っていきましょう。はい。ゲージね、1個目です。3個あるうちのゲージの1個目ですね。はい。いきます。さあ。さあ、さあ、いきます。なるほど。はい。いいですね。火で入って、殴っていきますということですね。はい。横向きに入ってるんですね、これね。はい。出てきたけど。これ、うまいですね。はい。攻撃を受けますと。さあ、私の番です。うん、難しいですね。まあ、同じくですね。はい。闇光で予測線うまく入っていきましょう。予測線ありますね。はい。はい。闇光触って、で、はい、火に入って削りたいということなんですけど、はい。ちょっとね、微妙でしたね。はい。残念賞です。ちょっと下手くそでしたね。まあまあ。まあまあ。OK。はい。はい。ってことで次です。はい。さあ、2P の方ですね。同じです。さあ、結構ね、HP やばいんで、ストライクショット打ってますね。HP じゃないや、敵のね、発狂ターンがやばいんで、ストライクショット打ってますね。はい。で、いい感じに横向きに火に入ると。火じゃないわ。火じゃなくて赤のね、ループに入って削っていくという感じです。はい、これで突破していきましょう。素晴らしいですね。あ、うまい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 。はい。OK です。突破できました。まずは1ゲージ目突破です。OK。よし。さあ。で、次。次、2段階目ゲージですね。2階層と。はい。さあ、まずはですね、右のドラゴンかな？なんかわかんないですけど、右の上、右上と左、右下か、倒しましょう。照明で削ってんのか。はい。ナイス。え、うまくない？ということで、両方倒したの？はい、とりあえずね、倒せないか、上だけ。右下は倒せましたね。で、攻撃を受けます。うめえ、はい。うめえ、うめえ、うめえぞ。うめえです。4P の方はめちゃくちゃうまい方です、ちなみに。あの、モンストの大会出てる方ですね。はい。結構教わってます、モンスト。ああ、なるほどね。うまい。はい。ナイス、ナイス、ナイス。いいですね。これで、はい、雑魚敵処理終わったんで、今度はですね、ボス削っていきましょう。はいと。で、私です。さあ、で、またですね、これ、はい、このね、ループにうまく入っていく戦いが始まりますね。はい、で、私です。はい。私、今度はですね、はい。左にうまく入って、で、水色に入りたいです。で、水色に入るときに、下に当たらずにですね、一反射で水色に入りたいんですけど、私ちょっとこれね、角度が、どう見てもきついですね、こう見ると。もっと浅い角度でですね、はい。はい、壁に反射せずに、上から下にですね、入りたいです、これ。はい。私、今今回はですね、これ、下の壁に当たっちゃって、下から上のループの入り方しちゃったんですね。青のループに対して。なので上に出てきてしまったって感じです。はい。ループどっち向きに入っていくかで重要ですね。はい。今のはもっと薄くね、打つべきでしたね。ああ。
浅すぎたんか。はい。なるほどね。浅すぎた。うんうん。深すぎたかな。はい。よし。さあ、ということで 2P ですね。2P 今度は火のループにですね、今度は下から上の向きで入ろうとしてますね。はい。さあ、はい、うまいですね。はい、そして入ってカンカンすると。はい、うまいですね。めちゃくちゃうまいです。はい、ちょい分かりましたね。これうまい。めちゃくちゃうまいです。はい。でも調子いいわ。大きい同期。さあ、3P の方ですね。はい。さあ。はい。殴っていきます。これうまいですよね。ブロックに当てて、水色の壁に多分、上から下に入りましたね。水色のループか。水色のループに上から下に入りました。めちゃくちゃうまいです。はい。って感じになってます。はい。ということで、ラストゲージまで来ました。まずはね、上の敵、一掃するんですけど、これめちゃくちゃうまいです。はい。こちら 4P の方がね、今からやるんですけど、上の敵をね、こっから一掃してくれます。さすがモンストの大会出てる方って感じですね。はい。さあ、見ててください。なるほど。こっからですね、上の敵、一掃してくれます。はい。ということで。いけたんじゃないのこれ。はい。いけた？全部。倒してくれました。ナイスだ。すごいです。めちゃくちゃうまいですね。1099ヒット。素晴らしい。さあ、で、ボスですか。はい、ボス削っていきます。はい、で、これがね、めちゃくちゃ難しいんです、ボス削るの。私はもう無意味なの、これって。はい。で、私も、ま、なるべく削りたいんですけど、このね、残ってるこちらのみっちゃんたち二人ですね。このストライクショットが結構かなり重要になってきますって感じですね。はい。で、これね、うまく、この、上のですね、ループに入らなきゃいけないんですけど、めちゃめちゃ判定がシビアで、めっちゃ浅い角度で薄く入っていかないとですね、うまく入れません。めちゃくちゃ難しいです。はい。あ、もう、カンカンカンって入る感じ？どれぐらい？どれぐらい？一応ストライクショットを打とうとして、いや、これ私今見るとめちゃくちゃ深い角度で入ろうとしてますね。これじゃちょっときついよね。もっと薄い角度にしないと多分入れないんですよね。あ、入れなかった。はい。頑張って。入って。全然ダメです、これ。はい。私。もっと薄い角度にしないとダメですね。はい。気合で、はい、こんな感じです。まあ、私しないんでしょ、終わらせんのは。薄くね、入らないとね、このルエン、ループ、入れないんですね。はい。なるほどね。え、何してんの？何してんの？おめっちゃ頑張るやん、炭治郎。ちょっと削ったね。はい、炭治郎の頑張りでちょっと削りましたね。やろな。あ、むずいね、これはね。さあ、で、2P の方ですね。めっちゃ薄くいくやな。はい、こっからはもうみんな同じことやります。ひたすら、今はですね、水色のルーレットに入りたい、ルーレット、ループに入りたいんですけど、正直もう、角度が薄すぎて、どっちに入るかは運ですね。デモンストレーションみたいな感じで。はい、もう狙ってどっちかに入るのは相当きついと思います。はい。って言ってました。私がきついと思ったんじゃなくて、って言ってました。モンストの大会出てる方がね。はい。なるほど。入ったらダメージ入る。さあ、はい。浅い角度で、入りたいんですけど、はい。今度はね、こちら、はい。火の方、赤の方のね、ループ入っちゃいましたね。これじゃダメなんですよね。もうどっち入るかマジで運です。はい。相当きついと思います。かなり浅いので、角度が。さあ、で、続いて、はい。ストライクショット打つところですね。はい。さあ、頑張らないといけないですね。運ゲー感あるよね。さすがに運ゲー感あるな。かなり運ゲー感あります。さあ、ストライクショット。え、大丈夫なの？その向きで。直接どこと？はい。これはですね、一回下に当てて、薄い角度にするんですね。で、殴っていく感じです。さあ、青に入れ。青に。はい。さあ、青に。赤に入ったら OK ですね。青はダメです。あ、青じゃないんだ。赤だ。はい。赤のループに入らなきゃダメでしたね。はい。また逆でした。もしかしてまた。こんな感じで、なかなかね、きついんですよね、これがですね。結構ね、ボスまで来てもここで死んじゃったりとかしましたね。大丈夫これ。一旦一周するもう一回。はい。スター。では 4P です。はい、行きましょう。はい。浅い角度で。ああ、惜しい。惜しいね。さあ。はい、赤入りました。入りましたけど、ちょっとね、スピードが足りなかったって感じですかね。はい。さあ、削ってます、削ってます。頑張って削ってます。いけるか？いけるか？はい。結構削ったんですけどね。1回目で入れなかったからね、ちょっと速度が落ちちゃってて、削れちゃいました。SS 溜まるこれ。あ、ということで、ここで私のショットになります。はい。行きましょう。薄くいけばいいんでしょ？下に行く？さあ、薄くね。で、水色に入ればいいです。ダイレクトに行くってこと。薄くいく？はい。薄く水色に入っていきましょう。
さあ、はい。うん、うん、うん。考えてますね。これぐらい？はい。薄くいくのきついから直接狙おうとしてます、こちら。はい。さあ、はい、ミスったんですけど、はい、入りましたね、今。今入りました。そして、はい、倒せました、炭治郎。頑張りましたね。はい。ちゃんとね、戦型とかしといてよかったと思いましたね。軽く上げといて。組んで勝った。はい。さあ、勝てた、勝てた。まあ、一回入んなかったけど、二周目で入れましたね、今、水色ね。やった、深淵だっけ。はい、勝ちです。勝った、勝った。すげえ。はい、めちゃめちゃ大変でしたね。すげえ、すげえ。はい、ということでですね、まあ、手伝ってくれる人、教えてくれる人がめちゃくちゃいたから勝てたわけではあるんですけどもですね、はい、こちら勝つことができました。参考になったらよかったら高評価とね、チャンネル登録よろしくお願いします。そしてね、なんか間違ったこと言ってたらね、ぜひコメント欄で訂正しておいてください。はい、じゃあねー、バイバーイ。